この辺でどうだろう。アナコくんの下敷きだ。これ呪術廻戦の。あ、これ五条先生だ。こうやってこの指輪がある。指輪。なんかヘアバンド。おかしいって。帽子つけた。レイカ私の先行っちゃったな。どこ行くの？どこ行くの？ちょっと。何？何？あ、帰ってきた帰ってきた。何？どこ行ってたの？ねえ、ちょっと何？どこ行くの？何？どこ行く？卒業おめでとう。今日はね、卒業式だね、いよいよ、ね、で今、朝の6時20分です。寒いね。これからね、サーヤは着付けをね、してもらいに行きます。はい、楽しみ、ね、楽しみだね、うん、じゃあ、いってらっしゃい。じゃあね、着きました。楽しみ。ちょっと緊張する。緊張する。なんか緊張する。つけてもらいました。完成です。いいね、赤い袴で、うん、髪の毛もね、とっても可愛くやってもらいました。はい。それでは早速ね、学校に向かいましょう。おお。わあ、可愛い。わあ。ただいまー。ただいまー。手玉を巻いてるよ。お祭りじゃないよ。手乗ってこっか。うん、はい。ということで今日はね、卒業式でした。ね、無事終わりました。終わりました。6年間どうでしたか？え、楽しかった。楽しかった。あっという間だった。結構早かった。ね、なんか長いかなと思うけど、ね、いざ卒業となるともうあっという間って感じだよね。うん、あっちにさ、なんか汽車があるからあっち行ってみようか。すごいね。中入れるの？すごいね。あ、かっこいいね。すごいすごい。無限列車みたい。そうだね、無限列車だね。ということで今日はね、サーヤの卒業式が終わって、ちょっとね、写真を撮りに移動してきました。はい。ね、ちょっとここで写真を撮ってブラブラね、お散歩したいと思います。はい。よし、じゃあ行ってみましょう。おー。猫がいるわ。かわいい。あったかいのかな。じゃん。桜の葉っぱ？花びらだ。花びらね。ね、ちょっとね、桜も咲いてるね。ゆうきくんもね、今日はね、おしゃれしてます。帽子もかぶってるよ。ね、帽子もね。天気良くてよかったな。あ、お団子食べたいね。あ、いいね。あ、カモがいる、カモ。コイもいるね、コイ。ゆうきくん、ネクタイしてんの。かわいいね。あ、じゃなくてかっこいいね。ゆきくん、ムファンヌ。ムファンヌ。寝そうです。クマちゃんの靴下履いてんの、ゆきくん。
ほら、知らねえよって言ってます。明かされただけだよ。え、服いいね、その服。その服。なんだっていいんだよ。あ、寄り目になってるよ、ゆきくん。あ、白目になってるよ、ゆきくん。ほら、眠いんだから、邪魔しないで遅れって言ってるよ。おやすみゆきくん、寝ました。寝かしつけうまいね。違う、話しかけたの。あ、違うの？そっか。寝ちゃった。寝ちゃった、グースか寝てるよ。話しかけた。お父さんが一眼で一生懸命写真を撮っています。はーい。眠そうなの？寝てるね。なんせ今日は4時半起きだからね。あとはほら。カメ、カメ。カメ。見て、すごいすごい。本当にカメがいた。髪がしょうがないね。虫でも触らないで。虫でも払うように。え、でもお団子？お団子これなんだろう、これあのビームでビーム出るんだよ。ビーム。あ、X メンだな。それかヨッティ、ヨッティ、ヨッティ、ヨッティってそれは分からないけど。そうだよ。わかちこわかちこ。あ、じゃあいいよ。わかちこわかちこ。わかちこわかちこなっちゃった。わかちこわかちこ。それもっと違うな。走り行こっか。うん。サーヤがもう疲れたっていう歩き方をしている。カメには反応します。カメ触りたい。カメね、噛みつくからね、気をつけてね。私、触ったことあるよ。ゆうくん、お昼寝から来ました。おはよう。いい天気でよかったね。うん。もう、レイカとシュの先行っちゃったな。どこ行くの？どこ行くの？ちょっと何？何？どこ行くの？おーい、シーノー、どこ行くの？あ、帰ってきた、帰ってきた。何？どこ行ってたの？ねえ、ちょっと何？どこ行くの？ヤッホー、ヤッホー。何？どこ行くの？団子団子。のり醤油もある。さあ、やとしのはアイスクリーム。何味ですか？桜味です。桜味。美味しいな。バニラアイス。バニラアイス。桜味。食べちゃう。食べちゃうから先食べちゃうか。うん。いただきます。いただきます。やっとだね。念願のね。ずっと言ってたアイス。レイカはお団子どれ？みたらし団子。みたらし団子。で、お母さんもみたらし団子で、お父さんはこの海苔醤油。で、さやはもう一個ね、梅？うん、梅のお団子。なんかスプーンがついてるね。うん。で、すごいね。海苔醤油も美味しそう。ね、美味しそう。まあ、みたらしも美味しいじゃん。ね。じゃあどう？その梅の。甘い。甘いんだ。で、今日はさやのね、小学校の卒業式でした。無事終わりました。それでね、ちょっとね、ご飯を食べに来たので乾杯したいと思います。はい、はい、じゃあ卒業おめでとう。おめでとう。乾杯。乾杯できる。ちょっとね、今さやが席を外してるので、用意したプレゼントをちょっとね、二人とも隠しといてくれる？これで後で。今日はね、サーヤの卒業ということで、レイカとシノから何かあるそうです。だってもうレイちゃんの今の笑いがすごい企んでる顔してたね。そんな感じ。じゃあ、じゃあ2人から何があるの？卒業おめでとう。え、何なの？何でしょうか？開けてみる？開けた、うん、いいよ。じゃあまず買っちゃったの。はい。で、レイカとシノでね、一緒に選んだんだよね。綺麗に開けたんだけどさ、うん、何が入ってるのかな。姉ちゃん、いいな。うわ、白い。何個か入ってる？じゃあ、うん、
せーの、なんか、それは何でしょうか。あ、呪術廻戦だ。そう。あ、犬巻先輩。そう。すごい。あ、絵描いてある。え、見せて見せて。お、サーヤの好きな犬巻先輩が描かれてるね。あ、いいじゃん。ね。かっこいい。うん、せーの。かわいい。でこれはさ、サヤが好きそうな絵だなと思って。これかわいい。ね、これ、サヤちゃんに作るのいっぱいあったからさ。だから迷ったの。かわいい。そうそうそう。ね、好きそうだよね。夜に好き。ね。ね、うん。まだ入ってる。まだ入ってる。じゃあ、せーの。あ、ネバーランドしかできる。まあ、学校じゃなくても家で使ってもね。じゃあ次はこれ開けます、うん、はいはい、せーの、せーの、かわいい、せーの、かわいい、せーの、せーの、やみんね、せーの、うん、まさき、これはさやちゃん、せーの、これライト全部どれ見せてくれる。これは3人で使えるね、ヘアピンをね、買いました。え、かわいい、ね、私クイーンサイズ結構欲しいな。ほんと、あ、じゃあちょうどよかったね、うん、で、色は、まあ後でね、みんなで決めようかって言ってたので、何色がいい。紫がいい。紫がいい。みんなピンク。じゃあ私は、うん、お、分かれたね。じゃあ、それで、ちょうどいいか。え、かわいい、ありがとう。ね、いただきます。ちょっと今ね、2つ開けたんだけど、じゃーん、まだもう一つあります。これも、はい。花束。これ花束になってるんだけど、そうそう、メッセージがね、書いてある。お姉ちゃん。ゆうくん。そう、ゆうくんが今泣いてるけど。彼氏なの。そう、みんなでね、メッセージをね、書きました。それは、後でね、ゆっくり見てもらおうか。ね。かわいい、ありがとう。じゃあね、料理もね、来始めたので、いただきます、したいと思います。いただきます。卵食べてるの。お、お肉。じゃあ、お肉入れる。お、お肉。来ました。切れたね。わぁ、ビリビリ。さあ、やるの。わらび餅レビュー。どうぞ。やんの、笑い餅を食べます。笑い餅なんじゃない。笑い餅食べます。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 あ、じゃあ今から、うん、このわらび餅を食べます。はい。あ早くしないとね、お父さんのアイス溶けちゃうんだけど、これ食べます。はい。この黒蜜と、うんうん、きな粉の甘さが、あれ、ガチャーンってなる。甘たいね。合体するので、で、噛んだ瞬間に味がじわじわってきて、じわーって。じわーってきて、じわーって。じわーってきて、噛んだ瞬間にもう溶けちゃう感じでした。溶けちゃう。あ、うん。美味しかったの？